誕生日おめでとう。君の心の純粋な思いが弾けて外に飛び出そうとしている。純粋だから混じり気がないからこそ、君はそうでない人を嫌悪して怒りや苛立ちに心を支配されてきたね。君の思いを分かってもらうために声を出し続けてきたのに、そのせいで君はひどく傷ついた。そしてすっかり心を塞いでしまった。もう誰の手も借りない、信じない、自分だけで解決するって君はそう決めてしまった。そっと君の心臓に両手を当ててごらん。ドクンドクンと流れる血は今でもまだ純粋だ。汚されてはいない。生まれてきた時と変わらずに一定のリズムを保って脈打っている。深呼吸しよう。力を抜いて大きなため息をついて吐き出してごらん。君は誰かとつながりたがっている。でもつながってしまったら傷つくんじゃないかって怯えてしまっている。思い出して、君の鼓動は誰にも影響されず、君だけのリズムで純粋なまま打ち続けている。君が君であり続ける限り、君を愛する人たちはその純粋さを守りたいと思うだろう。解き放って飛び出したがっている思いをもう一度分かち合ってみて。純粋さは何より強い。透明さは光よりまぶしい。君はクリアな精神の持ち主。いつだって闇を貫ける。大丈夫、君は愛されている。安心して。誕生日おめでとう。君が笑ってくれるように花束のような愛を君に贈ろう。好きだよ。